このミシンはやっぱり特殊なミシンなんですか？これはね、仕事のミシンだと思いますよ。工業用とかっていうのがあるんですか？よく家庭にあるようなミシンとはちょっと違ってくるんですよね。ちょっとだけです、これ違うのは、うん、やっぱり難しいんですか？いや、難しくないですどっか習いに行かれたんですか？あんまり習いに行ってないです。自分はもうお前だとかそっちの方の仕事だから自己流？自己流ではないです。あ、うん、あのちょっと行ったのと、会社がそういう会社でしょ、はい、あ、そっか。だからみんながね、私が遊ぶ時があったら自分の服のようだ。それはダメじゃないですか？いや、いいんです、私は自由なんでそれは大丈夫なんです。ここ出すんですよ。ほう、その、こうするときにね。これは今スカートですか？これスカートです。ほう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 。出したりへこめたりしないとうまくいかない。で、これ裏地ですからね。裏地も全部縫い直すんですか？丈をね、丈を縫い直さんと、こっち小さくしてますでしょ、5センチほど。あ、今5センチほど、うん、はいはいはい、で、ここにロックしますんやけど、ロックして、はい、そうするとこれが長くなるので、これも短くしないと。結構手間暇かかりますね。そんなん手間暇のうちに入らないです。あ、違うんですか？だって肩とかねはいはいはい、あ、ジャケットとかっていうんですか？あれはしんどいですよ。これ全部外しますでしょ？はい、うん、あれは大変。じゃあこのスカートとかは結構慣れたもんですか？これは簡単な簡単なもんですけどね。へえ、そういう意味ではどうなんですかね。でもなんか好きなんですね、そういったものが。嫌いではないんです。ねえ、そんな感じしますよ、なんか。楽しそうですもんね。楽しい。もう年やからね、やめてもいいんですけど。そうですか？いや、もったいないです。これからも続けてください。でも、もう一人やからね。誰もいないんから。ね、やっぱり、ね、はい、もう誰も、もう20年ぐらいからずっと一人ですよ。